要望書の方を今要望書の方を、警視庁の方に、警視庁の警備課の方に、渡してきました。まあ、内容としてはですね、警備、が極めて過剰であるということで、是正を求めるような内容に、なっております。で、まあ、ある程度実質的な話もできたんですが、ここではちょっとお話できないので、また内容的には記者会見の時にまたお話をしたいと思います。はい、去年1年間秘密保護法でデモとかも抗議とかもしてたんですけど、まあ、それの時には見なかったこの過剰警備の様子に結構戸惑ってる人も多くて、なんかどうしたらいいんだろうみたいな感じで弁護士さんに相談させていただいたりとか、あとは大人でハゲネンとかの方に相談させていただいたりっていうことはしてたんですけど、今回こういう機会が持てて、ちょっと反発するだけじゃなくて話し合って、どういう感じでこう安全にこれからも抗議を続けられるかなっていうのができたらいいなっていう感じのスタートでした。7月中は特にそのたくさん人が来てたので、2万人とか来てた時にその過剰警備をされてると、それだけでもイライラしちゃって、警察とその参加者が揉めたりっていうことが多くあったんですね。でそこで私たちがまあこうなんか仲介しようとしてもちょっと何もできないかったりとかしたので、そうですね、そういうトラブルあったりとか、まあ、あとは鉄柵のこともそうですし、あと機動隊の車がずっとエンジンかかったままですごい暑くて匂いも臭くてみたいな、でそれで気持ち悪くなっちゃう人が何人か出たので、そういうこともありました。はい、だからね、やっぱりそのシールドの皆さんにはその何だろう、その政権に対する抗議にさ、本当は集中してほしいわけですよ。でそれがそのいろんなその警察と参加者がこう揉めて通す通さないとか、そういうことで消耗しちゃうんで、これはとってももったいないですよね。だからそういうことはできるだけ、まあ大人に任せてもらったと思うんだけど、まあそっちの方にできるだけ集中できるような環境をね、やっぱり作るっていうのがやっぱり大人の仕事だろうなというふうに思いますね。うん、それが最もひどかったのがこの最後のページにあるこの2枚の写真ですが、これ何かというと、抗議スペースの、車道との間に、まあ、先ほどのようにこう鉄柵を設けるだけではなくて、こう鉄柵をこう2つ並べてこうなんか空きスペースを作っちゃうんですね。この分だけ抗議スペースが狭くなるわけです。でなぜこんなことをするのかと彼らに詰めると、いや皆さんが、車道にはみ出さないようにだということなんですけども、このような無駄なスペースを作ることによって、抗議活動を、まあ、阻害していると、実際皆さんが前で抗議するためのスペースを失わさせるということになります。で非常に現場ではですね、抗議参加者の皆さんの、警察に対する不満というものが強くて、あちこちで、揉み合い、押し合いみたいな形になっています。で場合によってはその中で逮捕者が出るということが起きております。で我々弁護士は参加者の、表現の自由、言論の自由というものを、最大限保障するという立場から、警察の、規制は必要最小限度のものにとどめるべきだというような、立場で本日、抗議を申し入れてきたということになります。おそらく、今は少し人が減っているので静かになってますが、おそらく9月になるとまた、大きな人数が集まることになるでしょう。でその時までにですね、警察と、この主催者側との、間で、うまい調整ができることによって、さらに、この抗議運動が、うまく発展していくというような形で我々は努力したいというふうに考えております。とりあえず私から以上です。